放送防災寺子屋富士の滝殿。皆さん、かしこみ立てまつる。俺の名前は尾張春のシイカズチです。地震を起こすナマズを封じた雷神の息子で、修行のために人間界へやってきました。人間界ではたくさん災害が起き、俺は歯が立たなかったけど、防災という知恵で災害に立ち向かう人間たちの姿に感銘を受け、今は防災士監修のもと、防災・減災・啓発キャラクターを目指して勉強中です。ここでは俺が集めた防災の知恵や取り組みをお話ししたいと思います。ゆっくり聞いていってくださいね。アルパ、愛知防災リーダー会という防災団体がある。歴戦の防災活動家が集まり、県内でも権威のある団体だ。このアルパが特に力を入れており、イベント出展をすると必ずと言っていいほど行っている体験コーナーがある。それが家具固定だ。地震で家具が倒れる怖さはテレビなどで見たことがあるだろう。阪神・淡路大震災では家具や壊れた天井の下敷きになって亡くなられた方が多いのはご存知だろう。眠って無防備な頭や胸に大型のハンマーを振り下ろされるようなものだ。それらがもたらす結果は想像がつくだろう。その被害を防ぐための防災手段として家具固定は手軽にできる技として注目され、テレビなどでも熱く取り上げられることが多くなった。愛知県防災局でもわざわざ家具固定の専用相談窓口を設けたり、イベントの時には参加記念品として家具転倒防止版というグッズを配布するなど力を入れているんだ。さて、家具固定にもいろいろ種類があり、それぞれメリット・デメリットがあるぞ。まずは金具を用いた固定法だ。金具とネジを使い、家具を壁に固定する。その頑丈さは抜群だ。食器棚、背の高いタンス、幅や重量がある家具に向いている。デメリットはネジを使うので家具や壁を傷つけてしまうこと。壁の中の柱にネジが当たらないと固定の意味がないことだ。工具の使用が条件となるので、大人と一緒に作業をしような。次は突っ張り棒を用いた固定法だ。ホームセンターで大きさや強度も様々なものが売られている。これらは設置したい家具によっていろいろ選ぶことができるぞ。本棚や背の高い洋服ダンスなら太く強度があるもの。比較的内容物が軽いものにはそれ相応の突っ張り棒を選ぼう。気をつけたいのは伸ばしすぎの固定をしないこと。天井側には木の板を挟むなどして天井を突き破らないように工夫をすること。棒は壁側に寄せず、家具の前へりに寄せる。すなわち設置位置を間違えないことだ。これらをクリアすれば女性でも手軽に設置ができるぞ。デメリットは食器棚など重量のある家具だと力不足で思うほど固定できない。地震の揺れ方によっては棒が外れてしまうことがある場合だな。3つ目は固定ではなく転倒防止策として家具の下に引くパッドなどだ。タンスの下に斜めに切った木材や 2,3 回折りたたんだ新聞をかませて軽く後ろに倒す方法だ。冒頭にも話した防災局が配布している転倒防止版がこれにあたる。この方法は器具をわざわざ買わなくても新聞紙で代用が可能な手軽さが大きなメリットだ。背が低くつっかえ棒が使えない小さなタンスやカラーボックスはこの方法が有効だ。
特に大きなデメリットはないが、あえて言うなら設置するためには家具の中身を一旦抜いて軽くしないと遊べないことかな。あとはテレビ等に使えるジェルタイプのシートもおすすめだ。転倒防止というより移動防止と言うべきで、大きな地震ではテレビなどが慣性の法則で真横に吹っ飛び人を直撃する事例がある。テレビ、電子レンジなど人が抱えられるけれども重量があるものは地震の揺れで見事に吹っ飛んでいくので、金具、チェーンでの固定とジェルパッドとの併用が望ましい。あと冷蔵庫はがっちりとした固定を必要とする家電になるぞ。あと転倒防止にやっておきたいのは、タンスなどは重いものを下に入れるなど重力に沿った入れ方をするのも効果的だぞ。ちなみに俺の部屋では家具固定をしているのは一つだけなんだ。俺の部屋には90センチの洋服ダンスの上に1メートル10センチの本棚が乗っかっているところがある。固定しているのはその本棚。そして実は倒れてしまっても大丈夫なようにしてあるんだ。生存空間という言葉をご存知だろうか。地震で家具が倒れても危害が及ばない安全地帯と言える場所のことだ。俺の部屋の場合、その本棚はベッドの足元にある。もし寝てる間に地震に襲われ、その本棚がばったりと倒れても、本は当たるだろうが、本棚本体の直撃は避けられるように配置してあるんだ。あるツイートで、その家具が倒れてもあなたは脱出できますかという問いが注目を浴びたのを知っている人も多いだろう。家具固定は倒れてくることを防ぐことで脱出ルートを確保する意味もある。せっかく無傷だったとしても家具がドアを塞ぎ、そこから出られなければ、1階や2階ならまだしも5階以上の高層階で窓からすら出られない場合は、火事が起こる、建物の倒壊の危険があるなど、自らの命はどうなるか、できれば考えたくないな。押し戸なら押す側に障害になりそうなものがないかなど、自分の部屋のみならず全体的な展開が必要になるぞ。最後に一つ言っておきたいことがある。家具固定の体験に行くと、がっちり固定こそ正義と妙に息巻く人に当たることがある。まあ言ってることはよくわかるんだけれども、すべてを揺さぶる地震に絶対不動というものは正直不可能だ。固定する壁がある家ごと揺れるのだし、震度が大きければ壁自体が破損する可能性だって高い。それらを鑑みて俺が言いたいのは、家具固定は生きて逃げるための時間稼ぎと考えてほしいんだ。地震やばい、でかい、あれ、なんか倒れて、プシッと受け身を取る暇もなく家具に潰されるより、揺れに気づき、辺りを見回し、危険から逃げる、その時間を作る手段として、この家具固定の方法を受け取ってほしいんだ。部屋や家具の外見を著しく損ねてまで固定する必要はない。時間稼ぎであると考えれば、相応な手段の投じ方も分かってくるはずだ。まあでも、がっちり固定派か、しっかり時間稼ぎ派か、どちらを選ぶかはもちろん、あなた次第だけどね。小春放送